最強コトコト打鍵感きたー。どうも、ガジェットレビューアー、レレピです。新発売の高速ワイヤレスキーボード、エイスコ A67 をレビューする新技術の磁気誘導スイッチ。まるでプロ級レスポンス。それを無線、ワイヤレスで実現できる新時代キーボードらしい。実際に使用してみたところ、快適な打鍵感に255段階調整可能なラビットトリガー仕様でゲーム環境にもとことんこだわる人にもぶっ刺さる文句なしの仕様だと思いました。あとめっちゃデザインがいい。新発売ってことでラビットストアで購入できるよ。YouTube 動画本編ではがっつりレビューしててクーポンコードも案内してるからこっちを見てから購入してね。